今上パーマだけかけてあるのが残ってる。これはそうね、うちの店長に来てもらった。1回前はその前には若いあの研修生の時に来ました。やっぱりそうですよね。そうそうそう、そうなんですよね。俺もそうそう、最終的に坊主になっちゃう。練習ばっかりですね。もうちょっとね、どうしても会いたくなっちゃった急にだからそう、どっか行こうかっつって置いてくれたらもっとちゃんとできたのになんか悪いな。いや、気づかしたくなかったから変に準備させたくなかった。そうですね、本当バレないでヘルメット最後まで取らない。俺クリスさんの悪いって言うところだった後でルーゾーって言ってね、一回動画撮るから。よしよし、ルーゾーやめたこと一回もないからめっちゃ本当になぜかってやっぱあの二人には感動してるし、この人バーバーめっちゃ好きでしょ。大好きです。ビジネスじゃないもんね。髪切るのは、ね、本当に、ね、好きなんだ。ちょっと頭が知らない。あ、撮ってんのこれ。撮ってんの。あ、そうなんだ。クリモトさんが真面目なビジネスの話をしてる。実はね、お客さんにね、あの中身空の箱売ってんの俺。うん、あ。ありがとうございます。すっきりした。スッキリした？スッキリした？あ、じゃあこれスッキリした。この間アナーキーと会ったらね、うん、アナーキーもこれ使ってました、うん、アナーキーも。いや、だっていきなりクミさんアナーキーと一緒にいると思うんですよ。そう、なんでと思う。この間アナーキー金沢来たの。あ、そうなんですか。そう、で話してて、でジェルの話になって、そういつも使ってるやつ、これめちゃくちゃ性能いいっすよ、じゃあ乗せていいって言ったら乗せていいですって言われて、アナーキーとジェル取ってさ、ずっと持ってきた。なん大丈夫だ、見えてないけど大丈夫。めっちゃ細い。俺も細いけど同じぐらい細い。見えてない。どうぞ。ありがとうございます。お疲れ様です。ありがとう。ありがとうございました。すみません。お金持ってないから持ってください。